皆さんこんばんは。このポッドキャストでは日本の文化や生活について優しい日本語で紹介します。今回のテーマは日本の食生活についてです。日本の食文化は世界からも注目されるほどユニークで健康的で美しいと言われています。和食は2013年にユネスコの無形文化遺産にも登録されました。それでは日本人が普段どんなものを食べているのか一緒に見ていきましょう。まずは日本人の1日の食事の基本から説明します。朝ごはんはパンとコーヒーという洋風スタイルも多いですが、伝統的にはご飯、味噌汁、焼肉、卵料理、漬物が定番です。次に昼ごはんは弁当や外食が多く、社会人や学生はコンビニや学食で食べることも多いです。最後に夜ご飯は一日の中で最も重視される食事です。家族で集まって食べることが多く、ご飯を中心に複数のおかずを並べるスタイルが一般的です。日本の伝統的な食事スタイルは一汁三菜です。これは汁物が1つ、主菜が1つ、副菜が2つ、そしてご飯が基本という考え方です。このスタイルは栄養バランスが良く、長寿社会を支えてきた理由の一つだと言われています。もちろん、毎回一汁三菜を用意するのは難しいです。あくまでも理想的な食事は一汁三菜だというふうに考えてもらうのがいいと思います。日本の主食はやはりお米です。白米を中心に最近は健康のために玄米や雑穀米を食べる人も増えています。主菜は魚料理が伝統的で、焼き魚、煮魚、刺身などが代表的です。もちろん肉料理も人気で、豚カツ、照り焼きチキン、生姜焼き、すき焼きなどがあります。私は主菜の中だと煮魚が好きです。骨が多くて食べるのは少し大変ですが、甘辛い味で魚の臭みが消えるので美味しいですよ。また副菜には野菜を使った煮物や和え物、漬物などが多いです。大豆から作られる豆腐や納豆も日本の副菜に欠かせない食材です。また主食と主菜を合わせた丼もよく食べられています。例えば刺身を乗せた海鮮丼、牛肉を乗せた牛丼、卵と鶏肉を一緒に煮た親子丼などです。食べやすいので子供の頃はお母さんが作ってくれました。簡単に短時間で食べることができるのもいい点ですね。日本の食生活を語る上で欠かせないのが味噌汁です。味噌は大豆を発酵させて作られる食品で、地方によって味や色が違います。赤味噌、白味噌、合わせ味噌などがあり、具材も家庭ごとに好みが分かれます。わかめやネギ、大根、豆腐が定番です。なめこというキノコを入れた味噌汁も人気があります。醤油、納豆、漬物など日本の発酵食品は健康にもいいと言われています。特に納豆は好き嫌いが分かれる食べ物として有名ですが、栄養価が高く人気です。日本の食生活の特徴の一つは季節感です。春にはタケノコ、夏にはスイカやそうめん、秋にはサンマや栗、冬には鍋料理。季節に合わせた食事を楽しむことが日本人の食文化の中心にあります。また日本には行事ごとに特別な料理があります。お正月はおせち料理やお雑煮、節分は恵方巻き、ひな祭りはひなあられやちらし寿司、子供の日はかしわ餅、夏祭りにはかき氷、焼きそば、たこ焼き、年越しには年越しそばを食べます。こうした行事食は日本の伝統や文化と強く結びついています。もちろん日本人は和食だけを食べているわけではありません。現代の食卓にはカレーライス、ハンバーグ、パスタ、ピザなど洋食もたくさん登場します。照り焼きピザなど和食と洋食を掛け合わせた料理もたくさんあります。また、
ラーメン、餃子、チャーハンなどの中華料理も大人気です。さらに外食やコンビニの利用も増えています。コンビニ弁当や惣菜は安くて便利で忙しい人たちの生活を支えています。日本は長寿の国として知られていますが、その理由の一つは食生活にあります。和食は脂肪が少なく、魚や野菜、大豆製品が多いためとても健康的です。ただし現代では塩分の摂りすぎや養殖化による肥満も課題になっています。日本の食生活を理解する上で欠かせないのが食事のマナーです。日本では食べ方そのものが文化の一部とされています。まずはいただきますとごちそうさまです。食事の前に必ず言う言葉がいただきますです。これは命をいただきますや食材や料理を作ってくれた人に感謝しますという意味が込められています。食べ終わったらごちそうさまでしたと言います。感謝の気持ちを表す大切な文化です。日本の食事といえば箸ですね。しかし正しい箸の使い方にはいくつかのルールがあります。代表的な NG を紹介していければと思います。一つ目は差し箸です。これは食べ物に箸を突き刺すことです。次に寄せ箸は箸で器を引き寄せることです。3つ目は渡し箸といって箸を茶碗の上に置くことです。続いて迷い箸はどの料理を食べるか迷って料理の上で箸をうろうろさせることです。また食べ物を箸で人に直接渡すこともマナー違反です。これは人が亡くなった時に行うお葬式の儀式を連想させるため特に避けるべき行動とされています。続いて食器の持ち方についてです。日本では小さなお椀や茶碗を手に持って食べるのが基本です。西洋ではお皿を持ち上げることは少ないですが、日本では器を持って食べる方がきれいに見えるとされています。また、食べ物を噛む際にくちゃくちゃと音を鳴らすのはマナー違反だとされています。一方で日本では例外があります。ラーメンやそば、うどんなどはすすって食べる音を立てても OK です。最後に基本的なマナーを紹介します。ご飯は片手で茶碗を持ち、もう片方の手で箸を使う。大皿料理は取り皿を使って自分のお皿に取る。食べ物は残さないようにする。これはもったいないという考え方があるためです。こうしたマナーは小学校や家庭で自然に教えられることが多いです。日本の食生活を語るとき、お弁当も大事な要素です。カラフルに盛り付けられたキャラ弁や彩りを大事にした幕の内弁当など見た目の美しさも重視されます。駅弁と呼ばれる各地の駅で売られている弁当も日本旅行の楽しみの一つです。食べたことがある方もいるんじゃないでしょうか。今日は日本の食生活について栄養や食材だけでなく食事のマナーや習慣についても紹介しました。日本に来ると食べ物の美味しさはもちろんこうした文化の違いも体験できます。皆さんもぜひ日本の食事を味わうときにいただきますごちそうさまを意識してみてください。食べ物がもっと特別に感じられると思います。それでは次回のポッドキャストでまたお会いしましょう。